直言をお許しください。主君が来られたのは一杯の茶のためではありますまい。聞きたいことがある。諸君はどこへ向かえばよいのだ。ぜひとも主君は退店に乗っ取り、官の定位にお付きください。聖法よ、この私に数多の文官武将が大観を復興するよう進めるのだ。されど未だ才も徳も足りず、職に参って日も浅い。皆に恩を施さぬうち即位してよいものか。恵みの雨を施さず、雨露を先に求めることになりはせぬであろうか。いいえ、私は逆に考えます。職に入られて日が浅く、臣民にさほど恩恵をもたらしていないからこそ、少しでも早く即位されるがよいでしょう。それは何故？多くの恩恵を民に授けることができるのは天子のみです。主君が帝位に就かれなければ、一介の将軍や守護で終わるであろう職の春斎たちも、主君が帝位に就かれることにより昇格し、公に報じられ爵位を得ます。王が井戸だとすれば、天子はさらに深い井戸だと言えましょう。深い井戸を囲み、尽きることのない恩恵に預かることを望まぬ臣民がおりましょうか。そなたの話に目が覚めた思いだ。よし、そなたがそう申すなら私も心強い。力不足の感もあるが、他には任せられぬ。命を下す。我が君、そなたは職軍大首となり、孔明を助け、職の政を司れ。謹んでお受けします。建安26年4月、平吾作、皇帝美、謹んで皇天皇土に相国す。官天下を有すること、歴数極まりなし。役属総費、官を奪い君を恣意し、仁義を盗む。美、皇室の末裔たれば皇室の先祖に再国す。天命、大勢ざるべからず。工業、廃れるべからず。司会、主なからざるべかせば。美、天意に応じ民心に従う。ここに皇帝の侍従を受けて、司会をブリンセントス。思うに神、関家にとどまりて、司会は服従す。建安26年4月、劉備は蜀漢を建国し、正式に帝位についた。我が皇帝、万歳万歳万万歳。天子としてここに初めての御事の礼を下す。時を選び、必ずや号を打たん。かしこまりました。
陛下。シーリョウよ、諌めに参ったのだな。はい。申せ。直言をお許しください。目下の国賊は孫権ではなく宗妃。もし陛下が呉の討伐に行かれたら、その戦の隙に宗妃が利を得ることになります。孫権は雲長の命を奪い、慶州をも奪った。雲霧大天の敵である。奴とは決して並び立たぬ。陛下、国賊への恨みは公なれど、兄弟の仇は私ごと。皇帝の座にお上りになった上は、天下のことを重んじられますよ。シーリョウよ、そなたには隠さず申そう。私は帝位を継承した。されど弟の敵を討てぬのなら、天子となり天下を得たとて意味などないのだ。心は定まった。命もすでに下した。数日のうちには軍のみならず、国中あまねく知られることになろう。私に誓いを破れとは申すまい。誓いを破れとは申しませぬが、見合わせることはできます。私も資料将軍に賛成です。呉への出兵は見合わせてください。陛下、今一度よくお考えください。第一に、食官の敵は呉ではなく相続の義。第二に、目下慶州は孫権の手中にあります。呉は天下の要たる場所を占拠し、中原を抑えておりますゆえ、攻めるも守るも孫権が有利だと言えましょう。第三に、蜀から呉までは2000里もの道のり。山あり川あり難所も多く、兵糧や武器を運ぶのも極めて困難。第四に、蜀と呉が戦えば、宗妃は繁昌に兵を送り待ち伏せるはず。宗妃は蜀が勝てば南の江東を取り、呉が勝てば西の漢中を取りましょう。陛下、呉と戦えば最大の利を得るのは宗妃なのです。文官の頭は上将で、武将の頭は資料である。文武の頭が止めるのなら、呉を討つのは見合わせる。賢明にございます。呉の討伐を諦めるとは申さぬ。兵舎や船を作りつつ、武器兵糧を蓄え、機を伺う。シユ、どうかしたか。官庁によれば、劉備が好意につきました。最初の御事乗りは我らが呉の討伐であると。明日、辰野国大殿にて議事を執り行う。御意。大変だ。
我が君、諸国からの知らせです。なんだ、劉備が出陣したか。いえ、孔明が劉備を制し呉の討伐を止めたと報告が。そなたの弟は先が読める。しからば呉と蜀の連盟はほどなく元に戻ろうぞ。あ、先生。何事ですか。この数日、将軍の癇癪がひどいのです。わずかな間違いを犯しただけで10日にもわたる関羽殿の供養をお命じに。将軍はどちらに。中です。ああ。兄者が即位してもう一月だ。俺は毎日呉の討伐を待ち望んでおる。なぜ兄者は命を下さんのだ。陛下のお考えで見合わせることになったのです。見合わせる。どうして見合わせるのだ。文武の重臣がいさめられたのです。国賊は義の相続であり呉ではあらぬと、先に義を打ってから呉を攻めるよう陛下に勧めたのです。話にならん。桃園で契りを結んだ時、我ら三兄弟は生死を共にせんと誓った。その兄貴が死んだのだ。しかも志半ばで。敵を討たずにおられるか。貴様。はい。まことのことを申せ。呉の討伐に反対したのは誰だ。申せ。上将が反対されたのです。またしても孔明の横やりか。かくなる上は俺が生徒へ行き兄者に会う。誰か。はい。陛下、ご用ですか。外で足音が聞こえる。風の音では足音はしませぬ。いや、よく聞け。あれは欲得。欲得の足音だ。重い足取りで他の者とは違う。よくとく、弟よ、お前か。兄者、兄者、兄者。よくとく、お前は老中を守っておるはず。生徒へ何をしに参った。兄者、老中では一日が一年に感じられた。日がない一日、朝ない夕な、先方を務めることを望み、すっかり待ちくたびれた。呉を討つ御事乗りがいつになっても届かない。まさか兄者は皇帝になって桃園の契りを忘れてしまったのか。よくとくよ、私が雲長のことを忘れるとでも。見よ、雲長はここにおる。私と日々寝食を共にしておるのだ。兄貴、兄貴よ、
勘将軍が亡くなってすぐ陛下はこの絵を描かせました。私は夜な夜な陛下がこの絵に話しかけるのを聞いておりました。ならばなぜ兄者は五を打つ命を下さないのだ。責めないでくれ。雲長が殺された知らせを聞いて直ちに討伐に行くつもりだった。されど我が軍は慶州で敗れたばかり。そこで進められたのが軍を休め整えること。耐え忍ぶほかなかった。即位の直後私は呉を討つ御事の利を下した。されどかの逆賊毛達が魏に投降し常用の兵糧までも失った以上致し方ない。兄者が討伐を延ばした訳は他にある。何だというのだ。孔明たちに反対されて諦めたのだ。お前は荒くれと思っていたが、まさかかように鋭かったとはな。よく聞き、国を傾け出兵いたすは一大事。上昇が幾度も止めれば考え直さざるを得ぬ。兄者は皇帝、奴は臣下。兄者の言うことに従うべきだ。奴が呉と戦わないのはひょっとすると兄の諸葛金が呉にいるからじゃないのか。馬鹿を申すな。孔明とは十数年来の仲。今日我らがあるのは孔明の助けがあったからこそ。孔明がいなければ大業を成し得ないとでも言うのか。皇帝自ら出兵すらできぬと天下も奪えると言い出すのか。ふん、冗談じゃない。孔明こそ兄者に抜擢されねば今日はなかった。よく説く。兄者は孔明に助けられたというが、孔明は兄者が育てたんだ。お前らしくもない物言い。教えてくれ、誰の入れ知恵だ。兄貴が生きてた頃二人でそう言ってた。もうこれ以上たわけたことを申すな。よく解くよ。数日休んだら牢中に戻り軍を整えよ。いかなる時も士気を下げてはならぬ。規律を乱してはならぬ。兄貴の仇はどうするんだ。弟よ、少し私に考える時をくれ。もうよい。待つのだ。外は風が強いからな。兄者、よく聞け。
一つ言っておく。雲長の死は短気な性格によるところもある。お前も癇癪を抑えねばいかんぞ。二度と兵士を殴ってはならぬ。よいな。分かった。兄者、俺はもう行く。李元が陛下に拝謁いたします。正法よ、座るがよい。ありがとうございます。正法よ、瞬く間に私も弱い60を超えた。果たして大観が復興するその日を見ることができるのか。またいつになったら雲長の敵を討てるのであろうか。陛下、嘆かれることはありません。逆に考えますれば、陛下は円熟の弱い、お志も高く、配下には1000を超える領将と100万近い水陸の兵、天下を見回しても陛下に太刀打ちできる者などおりますまい。のう、正法よ、呉の孫権と魏の宗妃、いずれも私にとっては大敵だ。ありていに申す。私は孔明と子龍に呉の討伐を止められた。無論二人の憂いはよくわかる。呉までは険しい地形を延々と進軍せねばならず、武器兵糧の供給も至難の業。かように思わぬか。宗妃の義に比すれば呉はまだまだ弱小。大業を成すためには先に呉を滅ぼし、後に義を打ってはと。我が軍は漢中での大戦を終えたばかりゆえ、士気はまだまだ高い。されど孫軍は老将の集まりで、騎馬兵や歩兵は我が軍の敵にあらず。今我が軍が急ぎ南下して攻めれば、魏が出兵する前に呉を撃破できよう。宗妃は自立したばかりで足元がおぼつかず、大きな戦は経験しておらぬ。私が呉を攻めても宗妃は成り行きを静観し、軽々しくは動かぬはず。しかも私が兵を素早く動かすほど宗妃は慎重になり、危険を犯さぬ。そなたは兵法を心得ておる。教えてくれ。私の考えは間違っておるか。陛下は大局を洞察され、辛抱遠慮、ただただ敬服いたすのみです。繰り返し考えても、最大の鍵はやはり兵糧と武器だ。それについて孔権と話し合ってくれたはずだな。結論はいかに。大夫の虚勢殿と優勝軍の孔権殿と私で3日間話し合いました。出た結論は、仮に各軍権で身入りの6割の税を集め、男たちの3人に1人を徴兵できますれば、この秋以降新たに25万前後の兵と、
150万石の兵糧を確保できましょう。まことか？間違いございませぬ。よし、そなたと話して私の憂いは消え去った。心底安堵いたしたぞ。されど陛下、上将は6割の課税及び3人に1人の徴兵には反対されております。これが続きますと職の民の負担は随分と重くなりますゆえ。非常の際には非常の手段を用いる者、即刻皇帝直々に御事の理を書き、そなたに権限を授ける。貢献と組み、兵糧150万石と兵士25万を年内に揃えよ。御意、間に合わねば甘んじて軍法にて裁かれます。西方よ、久方ぶりに晴れやかな気分になれた。さあ一杯飲もうぞ。ありがとうございます。父上、呉の討伐に賛同されたのですか？そうだ。されど賛同されるおつもりはなかったのでは？陛下は心を決めておられた。よいか、己の身の上を忘れるな。我らはただの臣下。孔明殿や司令殿は陛下のおそばについて長い。可能お二人ならば率直に進言できようが、我らは差にあらず陛下の意に従いことを行うのみ。ましてや陛下と孔明殿の意見が分かれたとあらば、何としても陛下の側につかねばならぬのだ。国を傾け、遠大なる出征に全力を注ぎ、万が一勝てなかったら。何が言いたいのだ？義と呉が手を組むのを懸念しているのです。さような懸念は無用だ。陛下は義が介入してくる前に一挙に呉を撃破なさる。さすればいくら義とて軽々しくは動けまい。危険すぎます。李方よ、覚えておけ。後先をおもんぱかるような話は金輪際するでない。されど。はい。上将、上将。陛下が李玄殿らの上奏により6割の課税と3人に1人の徴兵に同意を。やはりこうなったか。何故おいさめにならぬのですか？すでに2度おいさめした。されどこたび命を下されたということは陛下の呉を討つ決意が固い証拠。私が口を挟むのも二度までならば許されよう。されど三度となると。しからば我らの取る道は。陛下を全力でお支えする。それ以外にできることはない。他にもまだ話があります。申し上げてよろしいでしょうか？申すでない。はい。馬謖よ、私が聞いても無駄なのだ。陛下はすでに職の旧臣たちの方を向かれている。酒だ！
酒を持ってこい。将軍、これ以上は飲みすぎかと。貴様まで邪魔する気か。どうかお願いです。その空っぽの頭を叩き潰されたいか。早く持ってこい。御意。将軍。ああ、反響調達。先だって5日以内に3万の白旗白衣を揃えようと申したが、今日は何日目だ。5日目にございます。うん、準備は整ったか。お許しください。5日では三万もの白旗白衣は揃えかねまする。何だと。豪を打てとの御事乗りがもうじき下るのだぞ。明日にでも出陣するやもしれんのに、貴様ら軍令に背く気か。将軍、材料の工面に時間がかかるため、どうしても揃えることができないのです。黙れ。誰か。はい。こいつらを捕らえ、200回無視で撃て。そんな。それはどうか。どうか将軍。将軍、お許しを。将軍。運長兄貴、飲んでくれ兄貴。さあ共に飲もうぞ。将軍、100回撃ちましたが、両名ともすでに限界です。もう勘弁してやってください。たった100回で音を上げるとは。それで兵が務まるか。200回撃つのだ。200回だぞ。分かったな。御意。俺の罪を悟ったか。罪を悟りました。悟りました、うん、では3日やろう。あと3日のうちに必ずや3万の白旗白衣を揃えるのだ。ギョイギョイ。ねえ、わかればよい。立て、酒に付き合い。どうかお許しを。体が動きませぬゆえ。そうか、ならば下がれ。よいな、3日だぞ。反将軍。
長将軍。傷の具合は？肉がむき出して、寝返りも打てない。凶暴な将軍のことだ。このままだと我らはいずれ間違いなく殺される。いずれどころか、3日後には首をはねられる。何故？よいか、3日のうちに3万の白旗白衣を揃えられるわけがない、うん、準備が間に合わなくば我らは処罰を免れぬだろう。何か策はないものか。どうせ殺されるなら、いっそ。中の武将ご飯が拝謁を求めております。陛下、申せ。昨晩反響と調達が欲徳将軍を殺めました。その後二人は子宮を持ち御へ下ったのです。私が急ぎ追いましたが追いつけませんでした。弟が、欲徳が死んだと。陛下、陛下、陛下、陛下。張飛は常日頃から御王を深く憎んでおり、御王を捕らえ皮を剥ぎ肉を食すなどと、私はあまりの恥ずかしめに耐えきれず張飛の寝首をかき御に下った次第です。ふん、私の肉を食そうとした輩の死に様を見てやろう。でも恐ろしいやつよ。雲長の仇も討たぬうちにかような姿になるとはさぞ口惜しかろうな。反響調達、大業を成し遂げた。ありがとうございます。されど、何故そなたたちは義の総比ではなく私のもとに参ったのだ。かねてより御王の異名をお慕いしておりましたゆえ。ああ、この疫病神が、関羽のことで劉備に恨まれておるのに張飛までも火に油を注いだな。誰か、はい、この二人を牢に入れ厳しく見張れ。ゴーゴー、何とぞお許しください。我々は何も知らなかったのです。ゴーゴー。生徒の周囲に偵察兵を配し調べさせるのだ。
助けなどなくとも朕は倒れはせぬわ。